スケベな笑い出ちゃったよ。ミーがいるんだけど。すごーい。ミーがいる。すごーい。え、すごい。どうやってそれ来たの？あ、どうも。どうもおはようございます。山文字タルトです。思った以上に楽しみにしてもらってたみたいで、すごいちょっと緊張してるんですけど。めっちゃ緊張してるんですけど、MMO 自体本当にやったことないんで、柔らかにお願いします。なんで始めたかっていうと、最近なんか MMO ブームじゃないですか。どうやら何の MMO が面白いかなって調べした時に、一番キャラクリが可愛かったし、ポポナちゃんがに始めようと思うんだけどどうかなって言ったら、ロクサマで始めようよって言ってくれたんで、やることにしました。ほう、あ、なんだこれ。ヒューマンこだわりクリエイト。あ、こんなのあるんだ。あ、なるほどね。はいはいはい。ベースを選んでこだわるわけだ。種族がある。え、これかわいくない？かわいい。この子かわいいよ。でも、なんかさ、なんか自分がさ、絶対になれないさ、こういうのやっぱかっこいいなって思うよ。で、ミは PS2 どんなゲームなんだろうなと思ってアニメ見たんだよね。なんか D アニメにあった、なんだっけ、ゲームの世界になんか入ってなんか世界守るみたいな。おい、今日もあれやろうぜ。お、あれってなんだよ。 PS2 だよ。やるだろお前もってやつ。あれね、一応ジェノマ見ました。面白かった。うん、あれ見といた。事前知識としてあれだけはある。オットアイだってよ。いやー、でもミは人間でいいかな。人間にしよう。人間、よし、こだわりクリエイト。さあ、あんまり、うわ、すごい。可愛いんじゃないの、顔の形的にね。難しい。あんまいじんない方がいいんじゃないかこれ。横の丸は上下にも動かせる。うわー、こ、上の方が可愛いね。なるほど。えぐいえぐいえぐい。垂れ目にできる。垂れ目にしたいよ。あ、これ髪の毛だ、髪型。うわはあ、髪型だ。ミーみたいなのあるかな。あ、かわいい、かわいい。はあ、上に跳ねるか下に跳ねる、これにしようかな。髪型も後で増やせる。そうなんだ。おう、こんな感じ。カラーにどこが変わってる、どこが変わってる。満足するまで好きにやってみるといい。満足するまでやらせてもらいますよ。首周り、わあ、あー、すごいすごい。あ、すごいすごい。え、かわいいじゃない。どう、醍醐味。
いやだってさ、キャラクリがさ一番可愛かったんだもん。あ、こんなんじゃない？え、めっちゃ可愛くない？もうすでに可愛いんだが。あ、やべえ、オッドアイとかある。でもミエの目はオッドアイじゃないんだよ。でもオッドアイにしたいよ、だってしたいよね、オッドアイ。ちょっと寄り目とかにできるんだ。まあ真ん中でしょ、サイズ。うわー目なんて大きいきゃ大きいほどいいですからねと思いながら、この辺か。おお、目の形。おおおお、こんなもんじゃない。あ、かわいいかわいいかわいい。あ、かわいいかわいい。鼻は高け高い方がね、やっぱ美少女ですよ。高すぎるか。あ、こんなもんじゃない。横顔とっても可愛いね。あ、とっても可愛いね。とっても可愛いんじゃないですか。は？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 下？うわー！ベロが出てくる！やばい、下の裏。みーさ、ベロの裏が結構好きなんだけど。でも好きな女の子のベロの裏は簡単に見せないでほしい。うわ、やえばがある。やえばにしよう。絶対やえば、絶対にやえばだね。え、なんかベロ出っ放しなんだけど。耳の形すっげえいや耳はね、やっぱこう彫りがしっかり深めの、しっかりね、耳の形がある方が好きだね、ミは。ね、猫耳とかあんの？やばい、バーコードがある。かわいい。でもさ、ミーさ、ミーの耳は上についてるからさ、横に耳はついてないんだよね。隠しとくか、これで。これで隠しとこうぜ。あ、そうしよう。表情カスタムは、まあ、また今度でいいか。一旦顔はこれで行こう。次、体。体型タイプ。人型。人型。おぉうおぉひゃー。まあ、一番ちっちゃくはないだろうね。142だっけ ?3 だっけ ?4 だっけ ?5 だっけ ?140。2ができない。3にしよう。胸部の調整ちょっとよく見してみ。おお、おお、手が、何かとは言わないけど、ほほら、まあ形はね、こんな感じかな、こんな感じがいいかな、うん、いやこんなもんでしょ、さりげなく、さりげなくね。こんな感じがいいと思います。スケベな笑い出ちゃったよ。もうやめてよ。腕、知らんがな。腕なんてまじまじと見たことないの。うわー、ムッキムキー。すげえ。足はね、細すぎてもね、やっぱちょっと違うんだよね。みーはやっぱ膝枕をしてほしいから、膝枕をして気持ちいい。あ、こんなもんじゃないっすか。あ、いいねー。いいんじゃないっすか。太くね。いや太いから太ももなんだろ。太いから太ももってついてんだよ。分かってないねー。だって抱きついてみ、ゴリってすんの。細かったらもちっとしたいだろ、もちっと。肌はね、白い方がいいんだよね、でもね。あー、
じゃない？あー、いいんじゃないかな。血の色も変えられます。わー、これか？肌の血の色？青にした。おー、顔色悪い。あー、なるほどね。もう全然赤でしょ、普通に。ガーター、ストッキング。ニーハイ。楽しみだな。レギアンリングウェア、これが可愛いな。シールと差し色を選べるんだ。いや、ミーはね、お洋服はね、オレンジとね、あの水色なんだけど悩むな。差し色をこれオレンジにして、うわ、かわいい。見て、色彩選手20丸。やばい、色彩センス20丸すぎじゃない？めっちゃかわいいぞ。ああ、いいね。どう、ミーっぽくなってきた。あ、いいじゃん。インナーウェア、見えないけど、見えないけど、これにしようかな。あ、なにこれ、服もなんかいっぱいあるぞ。あ、なんか服違うのあるぞ。はあ、なるほどね。まあ、新しい方が好きかな、みんなは。え、こっちの方が好きかも。おお、なんかつけれるぞ。うぎゃー、かわいい、ぽくなってきた。ほうほうほう。うわ、かわいい、これ。お、メガネっこに。あ、耳あるじゃん。耳だ、耳だ、耳つけよう。やったー。お、すごい。あ、すごい。すごい。耳はね、結構でかいの。いいじゃん、いいじゃん。いや、アホ毛欲しいね。ないのかな。ないかな、アホ毛。ほら、ボイス。ミに似てるやつにしよう。ふわん。うわん。ボイスなしにして自分が喋るっていう悪魔の技もある。あー、なるほどね、めっちゃいいじゃん。いや、やりながらさ、ミーがさ、うわー、へい、やっとわかんない。え、これかわいい。まだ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 、これで。あ、ミーっぽくない？はあ、それそれ、てい、やあ、あ、ここがかわいい、ここかわいい。ユニークボイス。ユニークボイスらしいです。決定。きちゃー、クラス。はいはい、来たな、こりゃ。まあ、ミーはキリトになりたい。単独での戦闘が可能。これだろ、絶対。うん。名前を入力。あ、これ、名前？名前は後で変更する場合は有料となります。どうしよう。タルニャン。タルニャン最強。記号もいけんの？タルニャン星とかにする。あ、どう？どうですか？どうですか？どう？いや、これだろ、実際。これでいこう、タルニャン最強。身の守りを優先するのよ。動きをよく見て、はい。通常、おお、ロックオン、LB、おお、わわ、わあ、回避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 、え、なにこれ？あー、出てきた。あなた、こ
ボトンアーツ、なんですかそれ。 Y。 おお、これじゃない。キャーキャー、かっこいい、かっこいいじゃん。おお、いいね、いいよ、いいじゃない、これ強、強そう、わかんないけど。おお、いいね。あ、いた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 、なんでそんなことするの、ひどいね。いくぞ、都会にラーン。人がいっぱいいる。うわ、かわいい。心中お察しします。なんか、なんか見、お察しされてるんだけど、なんで。あ、ポポナちゃんいる。これ何、ポポナちゃん、ポポナちゃんいる。偽物だって。え、すごーい、ポポナちゃんだ、偽物だけど。すごーい。へえ、ちょっとこれアップできないの。え、ねえ、ミーがいるんだけど。すごーい、ミーがいる、すごーい。え、すごい、ちょ、どうやってそれ来たの。本物より本物してる。え、え、すごーい、え、すごーい、マジで本物なんだけど。やば、本物より本物がいる。いいな、その尻尾、なんかミーみたいなのがいっぱいいる。え、待って。な、何事。な、何事こりゃ。なんか水風船ついてんだけど。あの、会いに来てくれてありがとうございます。おい、すげー、オフ会だ。で、これどうやって撮んの。スクリーンショット LS。 みんな映ってる。あ、これで、あ、これでこうしたらいいのか。あー、なるほど、よくわかった。これで、ミーがこっちでスクショを撮ったらいいのか。撮れた？撮れたかな？撮れた！ありがとう！撮れた！すげえ！卒業式みたい。ありがとう！ありがとう！1ヶ月ぐらい前のさ、面言でミが、なんかやってみたいんだよ、MMO みたいなって話をしてて、ちょっと先月はあのコミケが、先月、先々月からコミケがあったり、生誕の準備があったりとか、あの、たくさんね、楽しいことがいっぱいあったんですよ。だから、あの、結構さ、やることがたくさんで、あの、いっぱいゲームできないなと思ってこのタイミングにした。そう、9月から10月ぐらいまでは一通り、あの、イベントがね、イベントが落ち着いているので、いっぱいゲームできるし、あの、せっかくだったらやるゲームあった方がいいじゃん。って思って、あの、このタイミングで始めて、9月、10月、11月で、あの、ちょっといっぱいやろうかなと。タルニャン最強の最強アークス伝説がね、始めようと思います。